主に9月の議会についてなんですが、この定例会の議場の中で傍聴席で中国新聞の恵比寿記者が他の傍聴者へ、市長があんな態度だから議会が反対するんですよねと話しかけていたという知らせがありました。そこで3点ほど伺ってみたいんですが、にも知らぬ相手に対していきなりこんなことは言わないと思います。たまたま隣の人に話しかける内容じゃないですよね、新聞記者が。となるとおのずとその対象者が絞られてくるんですが、最も疑われるのが、10月の広報誌でも指摘しましたが、政治活動を行っている市民の団体、政治団体ですね、中国新聞が加担していると私は表現しましたが、その方だったということでよろしいでしょうか。ちょっとちょっと理解できないんですけど、それだけの話だと聞かせていただいて。どの部分が理解できなかったかご教示いただけますか。そのいつのことをおっしゃってるんでしょうか。9月の定例会です。最終日だというふうに聞いてます。最終日で何月何日の最終日の誰から聞いたということですか。ちょっと同じ傍聴席にいた市民の方からの話です。それはそのいつの出来事なんですか。いつ、いや、その傍聴席でっていうのは終了後のことなんですか、それともその休憩時間です。いつの休憩時間ですか。いつというのは確認してませんが、最終日の何回があった休憩時間の一幕です。誰に言ったんですか。ちょっと記憶にないんですけど、誰に言ったというか。中国新聞の恵比寿記者が他の傍聴者へ、市長があんな態度だから議会が反対するんですよねと話しかけていた。だからそれは誰に対して話しかけたんですか。ちょっと具体的に言っていただいて、ちょっとイメージがわからないんです。その話しかけていた対象は高齢の方だったということ。ちょっと高齢というのがかなり抽象的になってきますが、そうですね、傍聴席の高齢者と話をしていた。でその方に対してという説明です。という説明ですって言われても、それ誰か、それはそのそういうふうな形で報告されたんですか。誰に対してどういう場面かも分からず、なんかそれだけ捉えられても、なんかちょっとそれは何ていうんですか、その雑談の中で話したのか、それともなんかこっちがこうあえて近づいていってこうですこうですっていうふうに話したのか、全くちょっと理解、いきなりそれを言われても理解の可否を問うてるわけではなく、誰にこの話をしたんですかという事実を伺っています。それ事実かどうか、ちょっとそれ今それ、いや全くそれ本当にわからないんで、急にその定例会の場面でとか言われても、最終日の場面でって言われても、それは全くちょっとそのいつ何時にそのどういう方と話した時にって言っていただかないと、それはこっちもああそういやしましたねとかっていうのはちょっとなかなかわからないんですよね。それよくしても具体的におっしゃってくださいと、誰がどういうふうな場面で、私今可能な限り具体的に指摘しました。もう少し議会の最終日、傍聴席で休憩の最中にと、何時何分というのが恵比寿記者の記憶には必要な情報なんですか。何時何分という単位で記憶をいつも整理されていらっしゃるんですか。私はそのような人間見たことがないです。いや、だからそういうことを言ってるんじゃなくて、いつどなぜ都合が悪い質問に対して的確に回答しようとされないんですか。いや、だからそれは記憶からそれ蘇る、いや、それ分からないじゃないですか。急にその唐突にいきなりその時にそういうふうなことを言われてですね、じゃあ言ったという記憶もなければ、言ってないという記憶もないということですか。それは分からないですよね。そのいつ、その9月定例会の最終日って今いつでしたっけと思いましたし、でそれを急に今言われても、でそれで休憩時間という休憩で何日かというふうに、いつかというふうに聞かれましたので最終日だというふうにお伝えをしました。私の質問をもう一回繰り返しますね。相手方は例の
政治団体だったという理解でよろしいですか。エリス記者が通常傍聴席で話しかけられる相手、他にあれば教えてください。他にっていうか、それは別に休憩中って、それは知り合いの方がいらっしゃったら話しますし、でそれが相手方が何ですか、高齢の方じゃなくて、それがネットワークの方だっていうことを言いたいとか。ネットワークの方ではなかったんですか。でネットワークの方とそれは話してることは、それはありますよね。それが話することはあるんですね、傍聴席で。でそれ休憩時間中にでこう話しかけ、あの別に私これ咎めてません、単なる事実を確認してるだけですよね。あるんですね。いや、あります。はい、ありますと。中国新聞の恵比寿記者は議場の傍聴席で政治活動をされているなんとかネットワークと話をすることがあると、そうした状況を私も認識していますので。ネットワークと言っても市民ですからね。政治団体と認めています。ですのでその相手に対してこのような発言をしている可能性が高いと指摘しています。他にこのような内容を言う相手方がいらっしゃいますか。いや、その市民の方でいろいろお話はしますよ。それはもちろん、あの姿勢についてっていろいろ問われたりしますから、いろいろ話はしますよ、当然。では発言自体は否定されなかったので次の質問に移ります。こうした発言はまずもって新聞記者の取材としては不適切だと思うんですが、いかがでしょうか。いや、そもそもですね、その発言っていうか、それプライベートな場で話してる話ですよね。でそれをこっちはしたかどうかもまだ言ってないのに、それはそれが証明できないから、じゃあもうそれはしましたというふうに認めて、でそれを何ですか、それを話したらそれが取材活動というか、これ何ですか、普通に話をするのダメなんですか。今プライベートみたいなことをおっしゃったんですが、恵比寿記者は傍聴席に中国新聞の業務とは別でプライベートでいらっしゃることがあるんでしょうか。あの時間帯給料払われてませんか。報道という何ならあの許可をもらってあそこにいらっしゃるんじゃなかったでしたっけ。休憩中ですよね。休憩中も議場の中ですよ。勝手に出入り、入りをすることはできないはずです。できましたか。でもそれ許可を得て、あのもちろん申請して入ってますよ。中国新聞としては入ってないんですね。あの嘘はやめてくださいね。後で問いますよ。あ、じゃあそれは通ってください。あの時は恵比寿、お名前広瀬でしたっけ、個人で入られてたということですね。取材活動は一切行ってないんですか。では、いやいや、それもうそういう話になると全く、いや話にならないんですよ、それは。ですね、そういう話なんです。だから取材活動で入ってますよ。はい、認めましたね。取材活動で入られてました。それは取材活動の一環で入ってますよ。ではその取材において、市長があんな態度だから議会が反対するんですよねという発言は適切ですか、不適切ですか。いや、だからそれを言ったかどうかっていうのは、それは全然全く記憶にないんですよ。いや、だってそれいきなり言われて、あの時にああいうことを言いましたね、休憩中の話を。では言ってないんですね。言ってないっていう、いや、それを言ってない。発言したかしてないか、したであろうかしたでないだろうか、その判別さえつかないんですけど、どこの政治家でいらっしゃるんですか。何をおっしゃりたいんでしょう。今確認をしています。ですので的確に回答していただければ話が進みます。だからそれは今唐突に言われて、その時々の話をその全てこれを言いましたとか、それはちょっとはっきりここでは言えません。しかもそれはここで答える場なんですか。これが言えない記者会見の場ですよ。これ記者からの質問に対して記者会見の場ですよ。市長のその確認の場じゃないんです。それは誰が定義された話ですか。市の見解を述べる場が記者会見ではないんでしょうか。だから市の見解をおっしゃってください。はい、ですので市の見解を述べるために事実を確認する、これは当たり前の所作だと思うんですが、違いますか。いや、だからおっしゃってください。続けておっしゃってください。よろしいですか。私の考えに誤りはないですね。誤りがないかどうか、ここでどうこういう話じゃありません。市長の意見があるんだ、であれば余計なことを口を挟まないでください。口を挟まないでください。問われたことに対してのみ的確にお答えいただければ結構です。それ以外の言い訳等は不要です。言
聞くだけじゃなくて事実を言ってるだけです。はい、では事実を整理しますと、議場で政治活動をしている市民団体と話すことはあると。ただその相手方に対して何を言ったか、特にここでは市長の態度について非難をしてたわけなんですが、言ったかどうか記憶にないという、ここまでが事実でよろしいですね。はい、言っていないとは言えない、ただただ覚えてないと、こういうことですね。はい、了解をしました。まずここまでの評価なんですが、メディアという自覚が終わりですか？単なる市民の方が傍聴に来て隣の人と感想を言い合うレベルではないですよ。中国新聞社の記者として議場に傍聴に来ておいて、そして先ほどご自身で明言された通り取材活動中です。その立場にある人間がこのような発言をするのは極めて常識的に考えて不適切だと断言します。言わなくて結構です。まだ私が喋ってますので。どなたがそういうふうにおっしゃってたんですか？全部そう明らかにしてください。それは不公平です。それでもう言ったような前提でお話しされてもですね、それでこう言うと、ああそれはなんかこう言わないでください、異論は封殺していく。いやだから誰が、どなたがおっしゃって、よく師匠おっしゃるじゃないですか、誰がいつそこ連れてきてくださいよと、そういうことをおっしゃるじゃないですか。 言ってくださいよ。誰がそういうことを見て目撃してそれを聞いて、どういうツールでこう伝わってきて、で今こういうことになってるかっていうのを教えて、明らかにした上で話さないとフェアじゃないですよ。一般的にこうした場合の市民の方を名指しして表に出すのは不適当だと私は考えますが、一応本人に聞いてみましょう。本人、聞いたというご本人の方から伺った話です。中国新聞の恵比寿記者というところまでしっかり認識されている方です。ただこうしたことを言ったがばかりにこの方に迷惑がかかってはいけない、それこそこの人に対してあらぬ圧力をかける輩がいるとも限りませんので、それは理解されますよね。それはもちろんそれは理解しますけども、でそういうのを明らかにしない中で、その全てそれが事実かのような形でその話を進めていく、よく市長おっしゃってるじゃないですか、連れてきてくださいよ、ここに何人が座ってそういう声出して上げてるんですかと、すぐ連れてきてくださいとおっしゃるじゃないですか。同じことじゃないですか。全く異なる経路の話です。そうです。恵比寿記者が傍聴席でそのような話をしていたと、極めて個別具体的な事実の指摘をされただけです。誰かの見解を伝え聞いたという話ではありません。ですので当事者である恵比寿記者自身に今事実を確認しているんです。今おっしゃったのはどこかで誰かが聞いているという、その意見の高、意見の有無を私がいつもどうなんですかと問うてるという話です。全く異なります。混同しないでください。はい、理解されましたか？はい、まずここまでが、中国新聞社のその議場での休憩時間中でありますが、傍聴席での記者の発言に対する評価です。でさらにもう一点、より本質的な話があるんですが、私の態度を非難するというのは批判するのは構わないんですが、その行為が論点のすり替えだという認識は終わりでしょうか？言っている意味がわからないですか？はい、つまり私の態度が良し悪しと悪しとおっしゃるわけなんですが、なぜ悪いのか、私が粗暴な人間だからです。
人格が破綻してるからですか。だとしたら一般質問今回13名でしたか。確か質問されましたが、13回議事進行が滞りましたか。13人分私が強く批判をしましたか。してないですよね。事実していません。だとするならば問題の根源は明らかですよね。私は相手を見て相手の言動に対して応じているのみです。相手がまともであれば当然まともな対応をします。そうでないからできないだけです。理解できましたか。これが論点のすり替えと指摘した部分です。ちょっと答えるにちょっと値しないんで、それは市長の見解なんでですね、私はここでどうこう言われるか、今回の話に限らずです。この 1,2 年間中国新聞の報道というのは概してこの状態に陥っています。論点のすり替え、問題の矮小化です。何が悪いのかをはっきりと示さないから人々の理解が歪みます。そして問題解決から遠ざかっています。何回もお伝えしてますが、そもそもの構造として執行部と議会というのは対立する存在です。制度上、概念上です。当たり前の状態なんですが、ことさら対立という、これは中国新聞に限りませんが、多くのメディアがそのような表現をされる。大変苦々しく思っていますが、ある程度はやむを得ないと割り切っています。ただ特に立ちが悪いのが中国新聞です。個別の議員の具体的な言動に対して私がこれは間違っているという指摘をしています。それだけです。それについて当該議員が改めない、そもそも非を認めない、だからコミュニケーションが取れなくなっているだけです。それをあたかも執行部と議会全体が全部で対立しているかのような誤った印象を中国新聞が率先して植え付け広めています。この事態を私としては大変重く、そして深刻に受け止めています。このようなメディアが世にはびこるうちは日本が良くなることないでしょう。問題を正確に伝えないからです。ここまで何か異論反応があればお伺いしておきますが、いかがでしょうか。異論反論とかいうよりも、もうこれは市長の一方的なご意見なんで、それは受けたまわります。はい、では最後に一つだけ復元しておきましょう。ここ数日ネットでですね、沖縄タイムズの記事、記者でしょうかの話が話題になってます。その中身自体について、私はここでは是非は語らずにおくんですが、その沖縄タイムズの記者の方に対してですね、元新聞社の方、OP というんですか、その方が ある記事を投稿されてました。その中にね、最後こういう文章で終わっています。ただ一つ言えることは、新聞記者は読者から信用されるのが仕事を続けるモチベーションになり、そしてそれを失ったら仕事を続けられないということ。私が申し上げるまでもなく、新聞社の方、メディアの方は
この大事なことを重々ご存じでいらっしゃって、そして理解されていると思いますが、今回の非常に小さな重大な問題行動、問題のある言動について、改めてメディアとは何のためにあるのか、ジャーナリズムとは何なのかというのを世に問わなければならないと思った次第です。